今日はもう薄皮で揚げ焼きでパリパリの食感、中はジューシー。お待たせしました。はい、よろしく。はい、こんばんは。はい、続いて手前みさんの2班2丁。いっぱい挨拶してる感じとか、なんか活気ある感じが雰囲気にこう入れるっていうか、楽しくお酒飲めるなと思って。名物のタイはい、お願いします。せーの。せーの。シアそっち持てる？どうですか。安部自体はもう54年目。で、まあ場所が10年ぐらい前にこっちに変わって、で今ここで10何年やってました。ずっと変わらないスタイルというか。そうですね、メニューも変わってないみたいですね。餃子、ラーメン、おでん、この3つだけ。屋台は子供の時から見られてたというか。高知県その屋台文化っていうのがあったんで、僕が小さい頃から。週末とかもすごかったですよ、屋台めちゃくちゃあって。もう今はもう今年の3月で、3月いっぱいでもう一斉に辞めてしまったんで、なくなったんで、条例で。じゃあもう安兵衛さんだけ。そうですね、屋台は。高知のね、屋台文化って一つの文化やと思うんで、そういうのがなくなっていくのはすごい寂しいですよね。高知で言ったらよさこい祭り、やっぱ県外のお客さんがいっぱい来てくれる時っていうのはもうそこの曲がり角ぐらいまでは5、60人とか結構長い列なので。目の前を通りかかる方に挨拶されてるじゃないですか。はいはい、それはお客さんとは限らないですよ。それはもうまあそれでこっちに興味持ってくれたらいいなとも思いますし、なんやろうと思って覗いてくれて赤ちょうちんやったら来てくれるかもしれないじゃないですか。やっぱその屋台らしさ活気っていうのもあるし、そういう部分はすごい大事にしてますね。じゃあもう地元の方とかはもうちっちゃい子供とかはもう毎日のことなんで、僕らより先に言われるですね。こんにちは、僕らもこんにちはって大きい声で出して言って元気になるじゃないですか。僕らもそうだし、その子らもそうだし。その子たちがまた大きくなってそうですね、食べに来てくれる。る、そんなんしてくれたらね、本当嬉しいですけどね。キノコちょっとあるよ。全然見えない。キノコないよ全然。はい、いただきます。営業がある日は皆さんでお食事されるんですか？まあそうですね、営業の時は今日はきのこ醤油パスタです。一番難しい。も何年ぐらい？僕でもう13年ぐらいですね。結構楽しくて仕事がそう、それでもう13年ぐらい今いますね。はい。これだけはうまいな。深夜なんか
もともと高知の人間です。仕事の出張で。仕事の出張で。もともと知ってるんで、ここにあるのは昔からもう何回も見てます。何回も。はい、出前で三平さんです。はい、これまで三平さんです。皆さん。以上でよろしいですかね。はい。この際に餃子1、宮崎1。手前右さん2バラ終わり。左手さんの1丁。豊さんいますね。久しぶりに一気に経験。お待たせしました。お待たせしました。どんな食感がするんですか？外はパリパリ、中はジューシーだね。はい、いらっしゃい。はい、こんばんは。2名さん。はい。はい、3割。はい。安兵衛さんの餃子の特徴って、食感がもう多分他の餃子とは全く違うと思います。特徴はもう薄皮で揚げ焼きでパリパリの食感、中はジューシー。野菜が多めなんですけど、だから何個でも食べれちゃう感じですね。お酒とはめちゃくちゃ合います。ビールとも。愛媛県からは愛媛から、ここの餃子を食べに来たい。あまり食べたことないような餃子ですね。美味しいですね。手前右手3名。はい、この段は2名さんやから2名さん行こう。はい、どうぞ。はい、どうぞ。次最後平野さん行こうか。もう何度も来てます。餃子のお味いかがでした？美味しかったです。パリパリでした。サクサクした感じが美味しいなって。いっぱい挨拶してる感じとか、なんか活気ある感じが雰囲気にこう入れるっていうか、楽しくお酒飲めるなと思って。大体また来ます。多い時だとどのくらい？多い時やったら4000個ぐらい、4000個超えるぐらいかな。そう、大型連休の時とか、三本祭りの時とかは。はいよ。はいよ。あとはその、はい、2名さん。はい。よいしょ。はい、ありがとうございます。はい、頑張るよ。はい、ごめんなさい。はい、マドンさん。はい、頑張るよ。はい。餃子お待たせしました。2だけいってから2いってからね。2軒目です。2軒目。せやからちょうどええんですよ。はい、うまい。普通に美味しいよね。はい、頑張ります。はいよ。こんばんは。酒前。ねつけて。はい、はい、おかげ。はい。おねんこれ見て。前右さんで餃子さんに。聞いてないです。当たり前やな。この子に一番腹立つんだけど、私。ここに肉食べる人手あって。めっちゃそう。
の出前結構ねもうだってそうよあちょっと食べて。電気左さんワイドするはいしゃい水前さんに餃子1追加です。まあ1年ぐらいできますねはい餃子いけるこの4つ目手前左さん船に乗る人も少なくなってはいかんわはい餃子いけるこうやって生活してたのそうもう何もはい餃子入りますはいよはい頑張ります船のトレンドはスターリンあの人はね、船じゃ。はい前中さんはいようどんそばねはいこんばんは嘘でしょ。前俺が一回前俺がいやいつも盛り上げますねはいよはい続いて手前美さんの2半2丁はいよはいラーメンどうぞありがとうございます。はい手前左を使いなんとカウンター引いたら2名さん2組行きます。はい、メガルさあ、手前さん、前からすいません、ラーメン今日は餃子とおでんの盛り合わせとラーメンとビールもう全部フルコース。フルコースでお味いかがでしたか？近く来たらこっち来ると思う一応ねはい次2丁やろ3割後であげます花嫁さんまで、まずそこでね。左手に何ですか。お姉さんだから若干静かなんだなんか丸か。これいや、なんでいいよ。そっちは今からラーメンだ。ラーメンの今ちょっと向くから。出前だと3割はい。待ってこれのはい、ラーメンだ。はい。腹前だワイドありがとうございますほら。熱いのに気をつけてください皆さんお待たせしましたラーメンです。はい。お願いしますチャーシュー麺です。はいよはいよはいこんばんはこんばんははいよごめん
おいで、どうぞ。はい、取ります。まずは楽しいんですよ。いらっしゃい。まあアルバイトで入って仕事が面白くて、まあ、屋台の魅力っていうんですかね、提灯に火つけて用意どんで営業始めるって毎日ドキドキできるでしょ。だからそれは僕は好きですけどね、屋台。県外から会いに来たよって来てくれるお客さんもおるし、まあそこはほんま飲食業接客業の醍醐味じゃないです。思い出に残るような店にもしたいし、また来たいと思ってもらえるような店にもしたいし、ただ餃子ね作って餃子出してるだけじゃなくて、やっぱ人と人のつながりがすごい大事かなっていうのはありますね。こんばんは。2名さんやから2名さん行こう。1番さんお願いします。高松の締めといえば鶴丸ですから、ここ来たらカレーうどんめちゃめちゃうまい。美味しいよ。営業が2時までやから5時ぐらいに寝るからさ、10時ぐらいに今の時間に起きて、普段は私が先に出し炊いて、まあ、4時ぐらいからその息子がうどんを熱して大丈夫。ほんで今から入れよう。これは削り節。カツオ入ってるのはサバウルメメジか。この状態で何分ぐらい？だって色味までいけるけん、時間でなくって飲んでみたらな、味でな分かるから、まあ黄色くなるんですかね、色の。みりんがちょっと、お酒少々ね。まあ昔のぞいてもいりこだけだったんだしの。うん。量の問題よ。ある程度きれいかな。
昭和56年開業して今で43年目ですか。高校出て会社約15年勤めて、そばとか喫茶とかね、いろいろ考えたんやけど、まあうどんがええかな思って、他にもあんまりなかったし、昔は7時からもう朝の5時までやってたんです。朝の5時までやる。最初昼と夜しょったんやけど、昼間あんまりお客さんおらんから昼やめて、だいたい2時でも閉めてます。米はこだわって、はい、こだわってます。キロ6000円超えばっかり。10キロ6000円ですか？うん、6000円超えてる。一日こんだけしか作らんけど、美味しいおにぎりを食べてもらいたい。量よく売るんでないから、これで終わり、売れたら終わりで。早い時間で全部夏になる時もあるし、おにぎり食べに来る。米屋さんに。この米でおにぎりとか食べてみたいとか言って。牛すじとおにぎりはお得かなと思うよ。コスパがもう崩壊しとる。食材はね、やっぱりお金かけて米粉でも一番高い米粉作ってるから。晩なんでお昼やったらね、昼はね値段が安いからやっぱり安い材料使うようになるけどね。ありがとうございます。
丼屋さんとかはやってないんですよ。だから他の仕事とかしてたんですけど、よくわからんことだらけでして、そこからずっと教わってますけど。ここはあるやん。こんな二口分コンロをこの方が炊けるのが早いんです。真ん中で。よかったんや。に合宿免許行ってき相手が大きいとこだった香川でしとんやと思って、そうなんや。手が続いているので危険です。注文お願いします。大根が柔らかくなったら抜けるんですよ、串から。なんでこれで止めてます。ストッパーみたいな。財布かしらも分かる。仲いいね。
棒とか握る時代やけど、あれはあれの良さがあるけどね。機械で納豆作るように全く同じ処理作ったんだけどな、変化がない。人間の食べる人の味も舌も味も変わるやんな。それがやっぱりな、機械ではできない良さがね。It's very good. It's very good. 美味しい。はい。誰でもできることでいいのか。
さんです。牛しゃぶカレーになります。お願いします。お店には初めて来られたんですか？初めてです。今は2つ目です。昨日で美味しかったです。はい。こんな並んでる。3番さんです。行こうか。岡本君が並んだらちょっとそれほな、あれ何やおにぎりあったもうわしも分かったもんね。これは出てるからね。重たいよね。30分ぐらい休憩行こうか。そうだそうだ。この間これ言ってた。お店にはよく来られるんですか？ここはよくともう長いよな。徳島から来よう。20代から来よう。今日は何を頼まれたんですか？ここ来たらカレーうどんじゃん。君だったら意外だろ。お味はいかがですか？めちゃめちゃうまい。美味しいよ。だから来るのよ。普段うどん打つとき何を考えられてるんですか？美味しくなれ美味しくなれ。2番さんお願いします。おいしい。うん。
しいです。旅行で神奈川からなんかもちもちで星がすごいあるなって。サラサラで食べやすいかも。夜でも食べやすいかも。3番さんお願いします。3番さんです。バンさんお願いします。カレーうどんにこうエビ天と、両方なんだけど、昨日来て美味しかったらまだちょっと。美味しかったです。ビールをうまく飲む男。何軒目ですか1、2、3軒目です。何を頼まれたんですかカレーうどん最高です。最高、めちゃめちゃうまい。最高や。締めやからな。あそこに行ったら。1番さんお願いします。うどんのお味はいかがですか？うまいです。本当に美味しかったですね。僕はね、
九州は佐賀から来たんですよ、大将のご紹介で。県外の人が来たらアフターナイトみたいなんでね、やっぱり高松を楽しんでいただくのにちょうどいいという、それで下でちゃんと作ってらっしゃるじゃないですか、間違いがないという、そのご紹介しても美味しいっていうところです。俺もない。これね、割とニコニコ、普段ニコニコする人です。4番さんお願いします。お願いします。はい、何軒目ですか3軒目です。高松の締めといえば鶴丸ですから。黄色の物体ちゃんです。人おらんけよ。もう場所覚えとるけん大丈夫やろ。美味しかったですか？はい、美味しいです。鮭の台卵入りです。すいません。こちら山かけの冷やの台ですね。今日は旅行で。そうですそうです。全然違う。こっちの方がやっぱうまいと。マイクで。恥ずかしいですね。どう牛しゃぶください。もしもし、結構長く通われてるんですか？私は10年ぐらい、彼とはもう20年ぐらい友達で、ほっくりする味だからいいと思う。帰省していこうか。ここは絶対ここじゃないとっていう。オンリーワンです。みんなね、来てほしいね。うどん何食べる？
父親が5番閣に入って、そこから独立して始めたのが1970年、僕らからしたらそれも中華料理の一つなのかなぐらいにしか思ってなかったし、お客さんもそういうのを思ってとったんじゃないですかね。この焼き豚玉子飯もまさにご当地グルメになるっていうことで、地元のメディアさんとかが目をつけて、取材を始めたのがきっかけですかね。この卵を先使わんかったらね。はい。大体これ1日分くらい。ちょっと足らんかな。ちょっと足らない。
セットで。
します。焼き豚丼の私は両面焼きです。両面焼きです。両面焼き。はい。片面だとこう半熟なんですけど、両面だとよく焼いてくれるので、よく焼いてる方が個人的には甘口の焼き豚がとても好きです。ラーメンセット各位が杏仁豆腐2で。はい。いや、チンジャオロースとかね、もうこの一番いい美味しいところを。赤の色は何回ね。赤の色は何回。赤。はしてないです。喋らん方がいい。こちらから失礼いたしますね。
はい、すいません、どうぞ。失礼します。お待たせしました。焼き豚卵飯。単品です。くださいね。すごいです。胡椒が効いてピリッとしてね、美味しいです。好きですよ、よくない。これ麺できとる。はいはい。お願いします。頼みラーメンカプリーガです。広島から来ました。大盛りにしました。食べきれそうですか？全然余裕です。はい、社長お待たせしました。焼き豚卵味噌単品です。甘い。今治で、おすすめを聞いたら福楽天さんって言われたので来ました。甘さが美味しかったです。なんかびっくりするぐらい美味しかったです。焼き豚卵飯 A セットです。
くなるソースなんで、最後頃にかけると辛くなって後味が良くなるんですよ。これはウスターソースで唐揚げに。多めにしときましょうか。炒めすぎたらダメなんですよ。早いですよ、出来上がるの。途中時々お待たせしました。失礼いたします。焼きです。寸胴が10本でこうスープなんか3日炊くんやけど、1日目骨入れてまた2日目も入れて3日目も入れてって毎日足していって23時間かけて砕いていく作業になるんだけど、これが朝時間かかって、まあでもこれが美味しさの秘訣なんで、少しずつずっと 2,3 時間これを続けて、焦げたらダメになるんでずっと混ぜ続けなんですよ。これであともう5分おきぐらいにずっと混ぜて、もうつきっきりになります。これからは一回砕いてしまったらもう焦げるんで、こう寸胴の囲いなんかもこれ手作りで作っとるけん火力が高いんで、普通より。これドラム缶切ってみんなで友達が作ってくれて、こう白濁してこうとろみまで出すためにはやっぱりできるだけ強火。脊髄の方まで血をように出してしまって、こう全部取り除いて、臭い豚骨は僕自分自身が嫌いやけん丁寧に作業してアクも全部取り除いてから炊き始めるんで、ちょっと時間がかかる。お昼がバタバタするんで仕込みが一切できないんで、夜仕込みになるけど、その間もずっと炊き続けで、うちのスープは臭みが多分全くないと思う。こういうアク取ったりこういう作業を徹底しとって、甘みのあるスープ、豚骨醤油になるんだけど、醤油なんかも極力味が出ないようにして、とにかくスープを味わってもらう。今入れてるからなんかはこれ半日で捨てる、当日使うスープに2日3日炊いた味じゃない新しい骨とか鶏の味を出して、最後に口当たりを良くする。このカウンターなんかも全部自分でニス塗ったりして、このテーブルなんかも、あと座敷の一枚板も一生懸命削ったんで、厨房の床作る時のコンクリート張る時からもう少しでもお金削らないから。表の看板もお金全くかけてないんですよ。ただ真っ白にして、このぐらいの小さな名前入れてるだけで、
本当に真っ白なのかなと思ったら小さく書いてあるわけですね。逆に目立つじゃないですか。何にも書いてない真っ白の看板で一番お金をかけずに逆に目立つかなと思って外観とかにお金かけてもしゃあないけん、ね、それやったら材料代やもうできるサービスにお金かけた方がええと思うんで、そういうのにはお金一切かけずにもうできることは全部材料代に取り込みますもう全く休みがないけうち連休なんか取るんですよね、10連休とかを。その時にやっと休めるけん、大体普段も休みっていうのは3ヶ月に1回それがやっと取れるかなんで、基本的に毎日店に入って仕事してます。16、7時間ぐらい今は。ちょっと前ぐらいはひどくて20時間以上働いて、本当睡眠が1時間とかでやってたけど、さすがに体が持たなくなって、もうできるならいくらでもしたいんですけどね、やっぱり手加えるだけ美味しくなるんで、自分が時間かけてやるのはただやけん、朝早く出てきて夜遅くまでやるのも、まあ美味しいのができりゃそれでいいからね。全て朝やるようにして、でとにかく出来たてをっていうんで朝やってます。こんな全部うちの仕込みは1日分ずつしかしないんで、日をまたぐっていうのは美味しくないんで。夜炊いて朝までこう余熱で、低温調理じゃないんだけどそれに近い、こうスープに入れて食べる時にはホロホロになるように、これ1日分なんですけどね、とにかく全部毎日その日の分だけ作る。寸胴はこう毎日。そうですね、毎日ですね。最終的に鏡面を目指したんですけどね、このタイプだけで鏡みたいに。どの作業ももう火の加減だけですからね。やっぱりその味がお客さんが食べる時にピークに来るように、頭は先入れてとか、げんこつはその次に入って、どのタイミングで一番美味しい状態を出すかいうので、もう全部時間を分けて。今もう50やけん、あと言うたら15年ぐらいしか仕事できないでしょ。ならもう仕事に没頭してもいいかなと思って、もう遊ぶのは若い時に十分遊んだから。じゃあ本当仕事一筋というか。そうですね、もう何の遊びも今休みの時にちょっと釣りするぐらいで。釣りがお好きなんですか？釣りは好きです
もう連休なんか取ったら釣りに出かけるぐらいです。最初朝一のお客さんなんかは券売機で食券買ったらもうそれこそ1分以内には必ず出すつもりでやって、途中のお客さんも、まあ、並びが2、30人だったら10分15分では入って食べれるような状態にするようにっていう、待たせない仕事をしようと思って提供するスピードだったりっていうのは意識される、はもうものすごく意識してます。もうとにかく待たせたくないんで、だからもう最初店開けたらほぼほぼ常連さんなんですよじゃあ一番乗りでお店に来ようと思ったら何時ぐらいに並ばれる？早い時だったら15分ぐらいから来るよね。今日なんかだったら9時やったけど、まあ日によるんですけどね。9時からでも相当早いまあですね。2時間待ちますからね。もうありがたいことに本当に毎週必ずこう来てくれて、多い人なんかは週に4回ぐらい来てくれたりして、まあ常連さんがとにかく多いです。大事にしてもらってます。お店は何時ぐらいから来られてたんでしたか？9時ぐらいからいろんなラーメン屋行ってるけど一番今平気でラーメン、ここが自分の中では一番。無理大体仕上がりました。ほぼほぼというか毎日完売で、3本だったらもう全然持たなくて、これ以上の設備もなかなかね、まだ今のところ準備できてないんで、もうこれだけしかない。もう売り切ったら終わり。一番最初始めた時はラーメン黒だけで始めて、黒の方が、焦がしにんにくの黒マー油、修行先なんかでもやっぱりこれはもう秘密なんで教えてもらえないもんなんですけど、完全に自分で考えたオリジナルの黒マー油なんですけど、それからまあ自分の好みで白の方が鶏の油を使ったラーメンなんだけど、自分が好きで食べたかったから後で追加して作ったもんなんで、白の方なんかに関しては鶏油、鶏の油なんだけど、このスープに入れてこの鶏油を作るから、豚骨の油と鶏の油をちょっと、ブレンドというか混ざって美味しい油ができるようにっていうんで。多かったら大体朝100人ぐらい並んでくれますね。回ってこう来てそっちまで、ひどい時だったらあっちの敷地の外まで出たりして。黒誰よ
大体5本ツアーがあるだろ。営業始まるときにこれで新しいスープをドバッと入れてちょうどいいように合わしてるんで。お財布ありがとうございます。どうぞ中の券売機の方で食券購入お願いします。ようこそいらっしゃいませ。ようこそいらっしゃいませ。すみません、頭の上のれんだけかけますね。どうもお待たせしました。どうぞいらっしゃいませ。どうぞいらっしゃいませ。お待たせしました。どうぞいらっしゃいませ。ありがとうございます。チャーシューバリ多めで。はい、どうぞお待ち合わせます。どうぞいらっしゃいませ。ネギ茶キロ、肩多め濃いめ、秋玉。ベッキーどうぞ。どうぞいらっしゃいませ。ありがとうございます。どうぞいらっしゃいませ。ありがとうございます。8番さん、バリ。バリ。いらっしゃいませ。どうぞいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。何？その鳥皿はその鳥皿。ベッキーどうぞ。片目1番。はい。1番さんのバリに濃いめのり玉。濃いめのり玉。はい。はい。どうもいつもすみません。早くからありがとうございました。またお待ちしてます。どうもいつもすみません。早くからありがとうございました。ありがとうございました。またお待ちしてます。すみません、お待たせしました。2名様、どうぞ、まもなく多数で食券の購入お願いします。ようこそいらっしゃいませ。どうぞ2名様。とにかく来てくれるお客さんはありがたいんで、一人一人をみんなで大事にしようっていう。バリから。はいよ。早くからありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。どうもありがとうございました。梅のり玉3番。きちんと銘柄指定で年間契約して、ね、お米もそうだし骨なんかも県内産の骨、豚なんかも全部全て県内産で
10月から使うチャーシューなんかも、県内産のブランドの豚肩ロースを使うようにして、もう地産地消ね、やっぱりせっかく地元に帰ってきたんで。どうもありがとうございました。どうもありがとうございます。どうも早くからありがとうございました。4番固め7枚5番バリーはい赤4番3肩バリー5番肩これでこの水田商店で始めたのが36ぐらいやけ15年前じゃん、東京で蒲田で最初営業始めて4年か5年ぐらい東京で営業して、そしてこっちに帰ってきて新たにまた始めて。どうしてこの場所で？別のとこで小さいとこでやってたんだけど、コロナ禍でその時が狭い店でもうずっと毎日行列になるけん営業できなくて、でもうこれじゃいかんっていうんで、こう大きい店で駐車場も取れるとこがええな思って、こう広めに取って、でコロナ対策でここに移動したいう形で地元の食材で営業したいと思って、で東京辞めてこう地元に帰ってきて、今で30年余りはずっとラーメンやってる。豚骨だけど別にこうどこの豚骨っていうんじゃなくて、もう全て自分の思った通りの作り方でできるんで。どうして豚骨ラーメンだったんですか？この豚骨のお店で修行したんですけど、一番こう自分に合ってるかなと思ってこういうラーメンになりました。自分の好きなラーメンがたまたま。もう好きなもんしか作らんけ。どうもいつもありがとうございます。ありがとうございました。固め78。濃いめ3番先片付けて、78片玉レモン一緒678粉濃いめ玉。ありがとうございました。豚骨ラーメンって油が多いけ、油をもう極力減らして、だから最後まで飲めるスープに作りたくて。56バリー。ありがとうございます。どうもありがとうございます。
3回1に行って2倍く。はい、肩多め、肩5、6。後ろから失礼します。ラーメン黒の針金味が濃いめになります。最初バリから。後ろから失礼します。替え玉バリカタになります。ごゆっくりどうぞ。失礼いたします。お待たせいたしました。替え玉固めになります。ごゆっくりどうぞ。替え玉が1回無料ってあれだと思うんですけど、あちらはどうして？それもね、本当は、まあ、最初オープン3日ぐらいやろうかないうスタートしたんだけど、まあ、お客さんも喜んでくれるし、まあ、なんとなくで10年続いてます、そのまま。どうぞ。両方固め、濃いめ多め。はい。替え玉バリカタ。針金玉5番。頭5、6、パスタいきます。針金普通です。針金普通。はい。お願いします。どうもありがとうございました。大丈夫です。ほな、肩に2番。肩に1番。どうぞいらっしゃいませ。どうぞいらっしゃいませ。1に肩玉。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。大変お待たせしました。またよろしくお願いします。2番さんご飯中です。どうぞ。
濃いめ多め玉、2番。失礼します。チャーシュー麺のハニガネ濃いめ味玉トッピングでございます肩濃いめ多め。黒濃いめ多め。1番。すみません、お待たせしました。2番、ハニガネ濃いめ。ハニガネバリー。バリか。横田参り3番。4番片玉。普通玉のり玉。すいません、お取り返します。普通5番。濃いめカカさん、いいがね多め3番。片目3番。7番さん針金で。針金。針金。78バリ。はい。8。すみません、横から失礼します。どうぞ。はい、どうぞ。はい。どうぞいらっしゃいませ。5番目で。
あ、いつもすいません。どうもありがとうございます。両方肩濃いめ多め玉ね。5番これネギネギラーメン。ネギラーメン。いやだっていつもと違う状態。ネギラーメン。結構お店にはよく来られるんですか？結構来ますよ。週1ぐらいかな。なんかお店の気に入ってるところとか。大将が元気なのと、あとお店の雰囲気もいい上にラーメンがめちゃくちゃ美味しい。めちゃめちゃ美味しい。とにかく毎日ここに立って全てのラーメンを僕が作ってお客さんに提供するっていうのがもうずっとのスタイルなんで。どうもありがとうございます。針金です。針金。粉玉4番。針金濃いめ玉。針濃いめ玉。ほな。どうもありがとうございます。はい、3番さんご飯ショーです。すいません。ください。ありがとうございました。ありがとうございます。どうぞまたお願いします。針金のり玉1番。針金濃いめのり玉1番。ありがとうございます。ラーメンのお味はいかがですか？すごく美味しいです。最高です。パンタ78片玉。2番両方固め。チャーシューの肉の固めになります。今日はどうしてお店に来られたんですか？ちょっと気になったので、いつも並んでるから。そう、この前通った定休日やので、これ買って。なんか硬さが選べて、
替え玉何にしようかなって考えて食べてもないのにラーメンのお味はいかがでした？美味しいですそんだけ白はいかがですか？白も濃厚で麺にもなんかしっかり味がついてるそれですごい美味しい水田さんはどんな方ですか？みんなの中心にはおったんですけど、それぞれの道があったけん、ここではやれてないんですけどね。昔自分で作れた餃子もうまかったし、焼き飯もうまかったし、なんせこだわってうまかったんですよ、なんでも。作れるものは自分で作りたいみたいな、自分から自らしんどい方ばっかり選ぶけん。1日寝かすっていうのが大事なことなんで、麺の状態が全く違うんですよ、出来たてで食べるのと。人は違うんですけど、ここは毎日今がもうこの設備でちゃんと営業してもやっぱり3時ぐらいに終わってしまうんで、それをやっぱり設備と人をきちんと増やして、で夜もまずは夜も営業して、つけ麺なんかも東京の時はやってて、それをとりあえずつけ麺まではやりたいですね。営業時間延ばして、まあ一つメニュー増やすぐらいで、あまり増やすのは好きじゃないから。なんかこうずっと続けてこれた理由というか、まあもうやっぱり始めたきっかけっていうよりは、なんかやっぱりこんなのは好きなんだと思うんですよね。ものづくりがやっぱり好きだから、結局外のカウンターやテーブル作ったのと一緒で、この地味にこのスープでも黙々とやるのが多分好きなんだと思う。まあ合ってるんでしょうね。まあ縛りがない、自分で思ったことができるようなのが一番いいですね。この仕事楽しいですか？やっぱり楽しいですよ。もうやっぱりこれだけのお客さんが喜んでくれるっていうのは本当幸せです。だって本当行く時お客さんがいない時なんか思ってたら、本当にただただ幸せで。本当今日はありがとうございました。ありがとうございます。はい、ありがとう、ありがとう、ありが
かれるよ当然ナスが大汗がかかります。ここから切って手でこう丸めたりっていう作業がプラスされるので2時間ぐらいかかる。今店主さん、何年前ぐらいから？ 3年目かな。大阪で10年ぐらい。大学の時にここちょっと手伝ってて、いやまあ昔から楽しかったし、やりがいがあったからかな。ばあちゃんからと話してて、後々やってみんかみたいな話はちらっとされてたけど。表現しにくいんです。ただちょっとこれをすることによって味は変わるけど、なんか深みが出る。やった後とやる前全然味が変わってきたりする。鶏、油揚げ、人参、ごぼう、糸こんにゃく、しいたけ、もう具たっぷり具材。ご飯よりこっち具の方が多いかなって感じ。あ、ほんで昆布、塩昆布も入れる。油も入れます。ね、塩分あるし、ちょっと出汁も出るし、それが美味しいみたい。いい香りがする。ごぼうの匂い。ここら辺はいなりとセットっていう組み合わせなん。その基本な。割といなりは甘いから甘いご飯が好きじゃない人おるやん。だから結構うちおにぎりが売れる。
まで置いといて。ありがとう。ほんま。いらっしゃい。木曜日かな。3年ぶりぐらい。久しぶりに兄弟で予定があったので小さい時からねよく来てたら、ふるさとの味です。ふるさとの味。好きなところというか。コシの強さですね。私は絶対あちあちが出てくる、熱いのが出てくるのが好きです。うどん食べるときはここやけどね、うどん県やからどこ食べても美味しいけども、自分の好みでな、一番合うとこでこう来よるな。
じゃあ僕天ぷら中で。はい。天かす。はい、兄さん天丼です。大体10分。ございます。20年。いいよ。はい。はい。
うまい。なんか昔懐かしい味だ。ありがとうなお兄さん。ありがとうまたね、よかったな。うまかったわ。最高や。ありがとう。ええ感じ。ああ、そうやな。二通り書いたきな。とろろ。はい。
はい。今日はどうしてお店に来られたんですか？自動車学校の合宿でこっち来てて、社交の先生といかがですか？美味しいです。はい、叩き上がった。はい、ありがとうございます。これガラ入れです。はい。失礼します。美味しいです。OK です。はい、お願いします。はい、ちょっと待ちましょうか。はい。朝はですね、お弁当の仕込みがあって、お弁当作りから始まって、向こうは鮮魚をさばいていって、営業の準備をしながら、あと商品、前に出す商品ですね、を準備していきます。で、3ブロックで叩いていただきます。はい。表題ですね、ヘダイとか油が今の時期乗るんですね。癖がなくてすごい使いやすい魚です。もう地元で地元です。全部ほとんど地元です。初ガツオですね、これ今。
どう違うんですか？あれがスマガツオってこういうサバみたいなものなんですよね。スマガツオ基本的にこう新しくないと食べれないんですよ。当たりやすいというか。なのでやっぱ結構鮮度が大事で、当たりやすい理由としては年がら年中これぐらい脂乗ってるんですよ。油がこの油が酸化しやすいんですよ。カツオとかはちょっとさばいてみましょうか。こういう油の乗り方がちょっとうっすらしてるでしょ。味のコクとかも違うね。こっちはまあ当たりにくいというか、そんな当たるところあんまないんですけど、こっちは結構鮮度がすぐ落ちるんで、早く1日とかね消費さない感じがないですね。こっちも何か使われるんですか？それも豪華に見せるように姿盛りに使うんで、見た目であーってなるでしょ。わーって。
なんでない時ないんですかね、あれ。次、火曜日か。丸状につぶつぶでくり抜いちゃって。やらかしましたね。あ。また返事してくれなくなっちゃう。さすがですね、さすがしげるさん。見れてる。今年取って丸になったんですけど、めちゃ怖かった昔は本当に。魚はもうあの方にお任せして。いや、あの方だけじゃなくて他にも何業者かあっていろいろ集めようなんと間に合わないんですよね、一つだけじゃ。僕は魚の仕入れ担当なんで、ね、まあ集まった魚をどう割り振るかをここから決めていくみたいな感じですよ。また準備してきますんでね。そこに青松公園、千本の松の公園ってあるんですけど、防風林が、その松葉です。松の葉ですね、これ。よくわら焼きたたきってあると思うんですけど、うちは松の葉で焼きます。暑い。できましたね。黄色い煙が出るんですよね、松ヤニが。それがついたらね、渋くなるんですよね、味が。松の葉の香りのいいとこだけ欲しいんで、炎だけが欲しいんですよ。
どうぞ食べてみてください。よし。一番初めのお店は今から21年前にこの三郷っていうところで居酒屋を始めて、そこからこう、高知市内に居酒屋を何軒かこう出していって、12、3年前に西村商店っていうレストラン、この今の形ですよね、定食屋を出して、コロナが来て居酒屋業態を全部もう閉めて、逆にその西村商店ってその定食のお店を増やしていって持ちこたえれたっていう感じですね。はい、お待たせしました。さあ、下田定食でございます。そうやね。なるほど。店の人気のメニューってどういったメニューですか？曜日によりますけどね、サラリーマンが多い日は日替わりとか揚げ物多いんですけど、土日になったらもう魚出て、で魚ばっかり確かに使う店なんで、やっぱりそれが売りなのかなって思います。お願いします。たたきが1、日替わりが1、ミニタタが1、単品でマグロ切り落としが1です。はい、叩き上がった。
はい、マグロ切り落とし。はい、マグロ切り落とし単品。はい。はい、ユッケです。はい、日替わり。ちょっと待ってください。そうですね、出ますね。まあ、こう見てる通りとんでもないボリュームのやつが飛び出てくるんで。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。2500円です。これ。もうちょっと待ちましょうか。はい。はい。あそこに料理長の方が福岡出身の方です。福岡ってごぼう天うどんが有名らしくて、僕らで馴染みなかったんですけど、それここに持ってきてくれて、まあ、当たったというか当たってるんですよね。マッチしてます。うどんとすごい相性良くて好きですね、僕ら。
めですか？どれ見せて、ヒラメそれ。はい、1台。牡蠣が1、マグロユッケが1、エビカラコロが1です。はい、たたき。あった、ユッケ。ユッケやよ。お待たせしました。マグロユッケ丼ご注文のお客様。はい、ごめんなさい、片手で失礼します。エビからコロご覧のお大変美味しいので。はい、リツでも。地の人でこれ食ってた人が県内に何店舗かあって、はい、大盛りっていうのが有名でもカツオと何でも美味しいよね。もともと居酒屋さんなんで。はい、もしお構いなかったら分かれていただいて、構いませんがすいません、ありがとうございます。はい、ヒレカツ。いいから。お待たせしました。昨日玉定食ご注文のお客様。はい、こちらでよろしいですか。はい。ついております。荒炊き後ほどお持ちしますので、はい、ありがとうございます。様ですね、どうぞ。はい、ありがとうございます。これガラ入れです。はい。これやばいわこれ。僕はおかわりしてる。もうこれ煮付けが半身じゃなくて丸々1個なんですよ。こっちは初めて来た。初めてで火の玉いっちゃいました。すごい皆さん綺麗に食べられ食べまね。ますすよ。あと女性も知ってます。ミニたたき丼とかしわそば。はい。中日ラーメンとミニ海鮮丼でよろしいですか。はい。一
タが1、中日ミニ貝が2つです。おそばとミニたたき団子注文のお客様。お熱いのでお気をつけくださいませ。中日ラーメンとミニ海鮮丼2つです。奥から失礼します。片手ですいません。ありがとうございます。いります。以上でお揃いでしょうか。どうですか、お味は。美味しいです。美味しいですか。連日ですからね。コース芝切りですね。いいサイズがありましたね。入るかい。入るかい。はい。はい、引っ張っていて。この感じが、このぬるっとしてる感じがね、油があるやつなんですよ。ここ触った時に。どっちがうまい。それがうまそう。3枚におろしますもん。開いてはい、了解です。ああ、ええ感じやね。いいですこれ。さすが。全然ほら、通ったこともないから見たこともない。各電からドライバーを欲しいって安全運転でお願いします。はい。カツオゲットです。無事。これは急ぎで、残りはまた後でもできます。物がいいですね。リメットして物がいいです。間違いなく。油。純粋にニンニクと醤油だけで召し上がってください。
うまそうですね。うん。リンゴに米がいりますね。これは。この先、はい。どういうふうに茶話でいくとですね、やっぱりもうコロナになって、やっぱ借り入れもすごいできて、個人的にも大年収受けたんで、もう借金が結構億ぐらいあったらもう伸ばしていくしかないんで、ここから先はもう県外に出店していくというような流れになっていきますね、今後展開は。ありがとうございます。すいません、いただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。またね。また高知へお願いします。